中日两国都是亚洲和世界的重要国家，两国人民勤劳、善良、富有智慧，中日和平、友好合作是人心所向、大势所趋。中国高度重视发展中日关系，尽管中日关系 历经风雨，但中方这一基本方针始终没有改变，今后也不会改变。今年是中国人民抗日战争及世界反法西斯战争胜利70周年。 当年日本军国主义犯下的侵略罪行不容掩盖，历史真相不容歪曲。对任何企图歪曲美化日本军国主义侵略历史的言行，中国人民和亚洲受害国人民都不答应。相信有正义和良知的日本人民也不会答应。 習近平政権下を始めとする中国側の皆さん方からも前向きのご支持をいただきながら共に日中関係の新時代を築いてまいりたいと思います。日中の世々代々子々孫々の平和友好を次の世代に引き継ぐことが我々の使命であり、 皆さんと共に全力を尽くしてそのことを実現してまいりたいと思うものであります。